はい、エディターのお魚ちゃんです。今回は何かというと、まあ、久しぶりかなというところかなというところで、フィアットです。はい、フィアット。フィアットの 500X の、これは下のグレードの、なんですかね。はい、エントリーのモデルが新しくなったということで、ね、クラブっていう車が出てきたんですね。うん。まあそういうので、したって感じなんだけど、ね。まあとても可愛い車なんですよね。だけど、まあ値段も値段で結構張る車で、まあやりくるよりはちょっと高いかなっていう感じだから、落ち着いてにはそれぐらいで、ね。まあジープと、ね。本当に、ジープ、ダングラか。ね。そういう車と、共有していて、まあ、イタリアで作ってるんですよね、あれ。だから。なんですけど、やっぱり、本当に素敵な車だなっていう感じはあるんですけどね。はい。そんな感じで、見てもらえばと思います。はい。どうぞ。こちらとなります。はい、フィアットの 500X シンクエジェント X のこれはクラブというグレードになります。今回からは、まあ、エントリーとして新しく出た車なんですけど、まあ、これもこれでいいなというところですね。デザインとしてはね、やっぱりね、まあ一番大きく変わったのはやっぱりフィアットのマークから500って言葉になる、全て入ってきたってことですね。はい、まあ共通して言えるのは、まあ電気自動車バージョンの 500E と共通のテイストがついたってこと。そしてこの色合い可愛いですよね。
だなって思うんですけどね。はい。内装として言えばそんなに変わってないですね。まあシンプルな感じにはなったんですけど、一番大きく変わったのはやっぱりね、この色合いと、あとね、ナビですかね。はい、フロントでね、フロントのナビが大きく変わったってことですね。その前はやっぱりね、まあスマホのナビ使うか、インダッシュのカーナビを連れていただく必要があったんですけど、別個でですけど、これは大きくって、やっぱりスマホの、ね、ナビにはなるんですけど、まあ、Apple CarPlay とか Android Auto とか、まあ、そういうのがやっぱり使えるようになったっていう点大きいです。はい。
はい、ビアとして言えばやっぱりね、まあ実際のチンクとそんなに変わった印象はないですけど、やっぱりねこのコロンとした感じ、やっぱりジープと共通するんですけど、プラットフォーム的にはやっぱりね本当にこの感じはやっぱチンクらしいなっていうのはやっぱあって、そういう可愛らしさはすごく主張してるなっていう印象は受けますよね。うん、見ててすごく思いました。まあ、大きさ的に言ったらね、あの C セグメントというよりは B セグメントに近いサイズで、まあそうですね、大きすぎず小さすぎない、そんな感じですね。はい、まあ大きさ的に言えばヤリスクロスとか、まあそっち系と同じですね。はい、言えば、まあこのこういうチンペンチンと X500X としては2グレードの展開です。現在はまあこのモデルで412万円からなるので、まあ上位グレードの方になると423万円のスポーツだけになるので、まあそうした点で言えば結構ね良心的な、ね、価格設定かな。なのでまあ国産車で言えば、まあ、ヤリクロとかとね似たような感じにはなってくるのかなっていうところですけど、ね、はい、でこれもこれで悪くないなって印象はあります。はい、そんなとこかなと思いますね。最後まで見ていただきありがとうございました。ちょっとね手短な内容だったんで本当に、ね、申し訳ないなって感じではあったんだけど、まあこれもこれでいいなというところがあります。はい、そういうところもあるし、やっぱりねとても可愛らしい色だなって感じもあるしね、白も本当に上品だしね、いいですよね。これもこれで嫌いじゃないなって感じはあるんですけどね。はい。そういうのもあるし、やっぱりね、パッと見た感じ、あ、これこそチンクだなって感じの雰囲気もあるけど、やっぱり内装も本当に上品でおしゃれだし、やっぱりいい車だなって感じはあるんですよね。はい。そういうのもあったから、これもこれで、ね、欲しいなって思わせる感じがあったんですよね。まあ、だけど400万円台だから、メインが、ちょっと、うーんってところはあるんですけど、